私の担当する業務は年々増加する救急活動を円滑に行っていただくために救急隊員の教育訓練等の企画立案をしています。現在は指導救命士による救急隊員研修を実施するため指導救命士会議や研修用 DVD を作成しました。実際の現場に行くことはありませんが、このような感謝のお手紙をいただくと研修などを開催した効果があったかなと嬉しくなります。私と一緒に働こう。